はいどうもー、はいどうもー、せーの、こんにちは、僕たちはコード V でーす。イエーイ。準備はいいですか、天さん。イエーイ。皆さん準備はいいですか。イエーイ。行きましょう、ダンシングサークル、ポン、行きましょう。始まりました。マジですね、この曲は、うん、いつもナンバーワンになりたかった僕たちの強い気持ちを素直に、はい、このまま、はい、込めた曲です。今もうすぐ出ると思うんですけど、ダンスもそれに合わせてすごく力強いダンスになってますので、皆さん注意して見ててください。いや、今まではちょっと違うんじゃないですか。そうですね、激しいダンスになっています。うん、いろいろたくさん挑戦しましたよね、まだ、はい、この PV でも。そして説明が必要なのはこれ、あ、言ったさ、これです。このシーン、そうですね、ブラックライトですね。ブラックライトを使ってボディペインティングをして、そうですね、このままこうブラックライトで踊ったんですけど、うん、なぜなら僕たちなんかちょっと本能的なものをちょっと表現したくて、うん、こういうボディペインティングをしてちょっとなんかそこ強く、うん、なんかそれを現実的なものを、ね、現実的なものを皆さんちょっと見せたくて、うん、そういうふうにこういうふうに表現しました。そうですね。でブラックライトだけじゃなくて、うん、普通にこう今踊る時も顔にフェイスペインティングしてるんじゃないですか。これ、これそうですね。みんな見ますよね。このこういう風に、まあ、はい、先輩はこうなってして、僕はこうなってるんですけど、うん、これはあの、まあ、これも同じように僕の本能的なものをちょっと表現しちゃいなと思って、そうですね、こうネイティブアメリカンをちょっと表現してみたいなと思ってやりましたよね。ちょっとワリアみたいな感じで聞いてみましょう。そして本当にこう見たらこうかっこいいんですけど、これ下のほこり、うん、見るときにはかっこいいんですけど、実はたくさん食べながら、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 そうだよ、食べながら、はい、結構この砂のせいでちょっと辛かったんですよね。そうですね。出た出た、手を出た、これです皆さん。これですね、皆さんポイントがありますよ。あのこうおでこの V 見えます？コード V です。コード V ですからね。これコード V です。コード V です。こうで肩とか後ろでもこういうコード V たくさん出るから、うん、ちょっと見せますね。皆さんちょっとだけ待っててください。行きましょう。わお。この表情自分でちょっと考えました。これですね。かっこつけてますね。かっこつけてますね。かっこいいな。かっこいいね。かっこいいよ。かっこよくなってますよね。うん、頑張れ。やっぱりダンスはちょっと激しくなってますよね。そうですね、また感情とか出ます。あ、出ないな、ダンスのシンク出た、出た、あー出ましたね。この今上にこういう風にやってる、見えます、ガンショットダンスです。これがサービルのところはこういう形でもたくさん出るし、そうですね、この本能する歌詞の中で本能があるんですけど、うん、本能の時もこのガンショットが、うん、なぜガンショットですか、テオさん。僕に振るんですか、はい、感情と出す。そうですね、まあ、うん、銃を撃つだけではすごく悪い意味に皆さんになるかもしれないですけど、なるかもしれないんですけど、うん、まあ、ちょっと一応皆さんの心に銃を撃つようなダンスということで、はい、感情とダンスにしました。そうですよ、うん、表情とか、うん、わざとちょっと本能的な表情を、そうですね、皆さん経験しましたけど、さっき言った通りワリアみたいな、ワリアみたいな、うん、そしてまた見たいんですけど、出た、このダンサーたち今の、あ、見えないな、何が見たいんですか、出るんですよ。見ましたか、皆さん見ました、この手のところにある、あー、タツですね、タツ、タツというか本物のタツはじゃないんですけど、そうですね、このなんて言うんだろう、これヘラ、ヘラっていうこう、そうですね、消せる、書いたり、はい、スティカーみたいなやつを貼ったりとかして、はい、撮りましたけど、そうですね、こういうのでももうちょっとでもこう本能的なことをちょっと表現したくて、こういうふうにありましたよ。ここポイントですね。そうですね、ブラックライト立ち上がるところ、うん、あー、これ出るかな、これ見えるかな、
何がありますか。後ろもこれ、あ、そうだ、実は後ろってコードブイって書いてるんだ、はい、後ろもコードブイって確かに書いてますよ、はい、今ちょっとでもこう V は見えますよね、皆さん肩のところに、これも V ですよ、コードブイ。今回の、ミュージックビデオはもちろんストーリーもありましたけど、ストーリーっていうところよりダンスに中心にして踊ったから、うん、そうですね、ダンスだけ何時間踊りましたっけ。いやもう6、7時間1日まるで出た、踊りましたもんね。そうですね、はい、じゃあダンスパッド出ますね。出た、ここ本当にダンスパッドかっこいいですよね。そうですね、この時はちょっと休める。そうですね、僕たちは休める、ちょっと休める、僕たちは休めるところです。じゃあもう一回見ながら休みましょうかね。出た、じゃあ皆さん、何が出ました、今回のミュージックビデオのミュージックビデオもう一個の見どころ、ハイライトです。もう一個の見どころ、本当に短いから集中してくださいね、はい、じゃあ行きますよ。 0.3 秒ぐらい出ますけど、ね、0.3 秒ぐらい出るけど、0.3 秒ですよ、これ実は1時間撮ったやつですよ、はい、じゃあ見てください、行くよ。これ見ました、終わり、これがまた、はい、そうだね、1時間撮りましたね。そうですね、1時間撮って、いやダンサーさんたち 0.3 秒出たやつ、ダンサーさんたちが今回のミュージックビデオ見て、あら、これこのぐらいって終わりっていうふうに言ってくれた、 そのシーンでした、はい、でも入ってよかったね。そうですね、はい、0.3 秒でも入ってよかったですね。よかったです、本当に1時間撮ったからですね。あのですね、これがペイスペインティングでもあるんですけど、うん、これがメイクの魔法があるんですよ。こうあの鼻の上にある白い線が、うん、さ、あの女性たちがよく使うハイライトという、鼻が高く見えるやつ、そこまで言わなくてもうガッと入って、はい、鼻がめっちゃ高く見える。いや自分のマイナスだよ、それは。いや、もともとそんなに高くないんですよ、自分。また出た、大新作、このガイシャット、下めっちゃ滑りましたね。そうだよね、思い出した。もう終わり、後ろ向いてなんか話してましたよね、確かに、うん、ずっと歩いてください、歩いてください、ずっといてください、ずっといてください。そうですね、ちょっともう終わりました、短、終わりですよ、はい、皆さんそれでは、僕たちの新曲、うん、ダンシングサークルのミュージックビデオでした、うん、どうでしたか、うん、さっき見た通りダンスもすごく合わせて力強いダンスになってますんで、皆さんぜひぜひたくさん見てください。はい、そしてすごく曲もいい曲なんで、皆さんぜひ CD も買って、うん、ぜひぜひ家でもたくさん聴いてください。それでは以上、コード V でした。